NBC 岸井龍之介です。パーソナリティの古田沙織です。はい、始まりました。岸フルラジチューブ。このコーナーは YouTube を通じて長崎を活性化させようと活動している YouTuber の方をレギュラーゲストにして、動画 YouTuber としての活動、内容の掘り下げ、実践、体験などをラジオでお伝えいたします。今日の YouTuber とは電話がつながっています。この方です。こんにちは。あら、こんにちは。こんにちは。アロハ。アロハ。ヒロです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ヒロさん、女性の方。かぶっちゃって。とんでもないです。ヒロさんは、はい。何の YouTuber ですか？何の YouTuber？ そうですね。うん、自分のですね、生き様をコンテンツというのをモットーにしていて、ほう。もう、全部、まるっと自分をもう裸のまま出しますというような YouTuber です。へえ、かっこいい。生き様がコンテンツ。ほう、そうですね。すごい。ちょっとまあ自分でこう、うん、自分の人生ってなんか面白いなと思った時に、はい、こう発信していこうかなっていうふうに思いまして、うーん、はい、始めました。へえ、それはそれはさぞいろんな経験をされてきたんでしょうね。そうですね、うん、まあ、直近で言えば、はい、私結婚して、東京に住んでたんですけれども、はい、そこで、まあ、2人子供を授かって、はい、で3人目を授かったんですね、はい、でそれで離婚をしまして、あら、でシングルマザーになって、うん、なので2人子供連れて妊娠しながら、はい、離島に移住したという、それが1年前です。離島？離島に移住、はい、どちらですか？はい、離島は、長崎県の壱岐島という離島です。壱岐、はい、じゃあ東京から壱岐にいきなり来たということよいしょ。今まで壱岐で生きていたわけじゃなくて、うん、はい、えそれは壱岐せずに今生きて壱岐してます。およいしょ。このダジャレはいつまでず、壱岐にどうしていらっしゃ、はい、なんかゆかりがあったんですか？もともと私が、好きなブロガーさんがいたんですけれども、はい、そのブロガーさんが壱岐島ですごく大きな2000人規模のイベントをされたんですね。へ、でその時に初めて壱岐島というのを知りまして、うん、でその後、その方ではないんですけど別の方がもう壱岐に住んでる方が、うん、壱岐にもし来たい人がいたら移住の支援をするよみたいなのをその時打ち出してたんですね。へ、なので、まあ、それに乗っかってというか、あ、うん、今だタイミングと思って来たっていう感じですね。うわー、すごい人生の分岐点ですね。生まれとか親族が壱岐にいたわけじゃなくて、うん、あ、もう全く全然いないです。すごいドラマチックな人生だなと。さすが生き様がコンテンツなだけあります。生き生きしてますね、古田さん。ね、で、普段は生きにお住まいで、はい、で、何をされてるんですか？はい、あ、普段は、ちょっと詳しくはあれなんですけど、まあ、自分で、いろいろやってるっていう感じですね。それと、まあ、この YouTube を通して、また新たにちょっといろんなことをしていこうかなっていうふうには思ってるんですけど。はあ、はい、なるほどね。いや、今までもいろんな動画上げてらっしゃるみたいですね。あ、そうですね。YouTube 自体は、うん、妊娠中の時から、ちょっとインスタライブをただ上げるだけとか、はい、私ダンスが好きなんですけど、はい、そのダンスの動画を上げるだけとかいうチャンネルはあったんですけど、また本格的に一昨日ですね、本腰を入れようと思って、うん、新しく立ち上げ直してというか、まあ、作り直して、うん、で、2本今上げています。一昨日もう出来たてほやほやですね。そんな感じですね。はい、そうなんですか。いや、今ちょっと映像を拝見させていただいてますけどね、うんうん、ありがとうございます。これは砂浜は海ですか？
そうですね、海ですね。あ、綺麗な砂浜ね。サンセットが綺麗な海で、ちょうど方角的に、すっごく綺麗なんですけど、そこで、マタニティフォトを撮った海で、それを、はい、あげています。あ、こうミーシャさんみたいに髪をね、本当だ、上で束ねてらっしゃいますけど、うん、おでこもまた肌も綺麗で、このおでつるつるおでこ、私の好きなおでこです。ごめんなさい、気持ち悪いこと言っちゃって。好きなおでこですっていう告白がまた、うん、ねえ、で今日はですね、デコ広なんで私、ああデコ広って感じで、はい。たくさんメッセージも頂戴してまして、いくつかご紹介しますね。はい、ありがとうございます。ラジオネームいきっこさんです。ヒロさん、チャンネル開設おめでとうございます。息に美女が増えることはとても嬉しい限りです、うん、ヒロ TV を通して全国の人が息に興味を持ってくれる人増えますように頑張ってください。ありがとうございます。頑張ります。ラジオネーム世界一のヒロファンさんです、はい、およそ1年前からインスタグラムを知りファンです。移住してからいろいろと大変な思いをされたと思いますが、YouTube 開設おめでとうございます。これからも応援しています。とありがとうございます。大人気。そして、長崎 YouTuber 会の会長、大悟 TV さんからも。大悟さん。大悟です。ヒロさん、YouTube デビューおめでとうございます。長崎観光 PR リレーの動画も楽しみにしてますね。と。ありがとうございます。ねえ、この YouTuber 界の仲間、カラリスト、山本みどりさん、長崎カメチン TV さん、ノグチューブ、野口たけしさんからも、出演おめでとうと、メッセージがね、届いてますよ。本当ですか、嬉しい。ありがとうございます。皆さんお会いしたことないんですけど、本当に。ありがとうございます。そうですよね。はい。島暮らしの生活にとても興味があるから、YouTube 楽しみですよ、と、山本みどりさんからメッセージ届いてますよ。そうですか、あ、そうですよね。島暮らしって、うん、なかなかこう赤裸々に出してる方あんまりいないなと思って、そうでしょうね。結構上辺だけじゃなくって、ほんと実際に移住してみてっていうのがやっぱり違うので、うん、観光と全く違うので、はい、そういったことも話していけたらなって、子育てのことも含め、私自身の考え方も含め、それが一気にの PR につながればいいかなとも思ってますし、はい、もう本音で出していこうと思ってます。素晴らしいですね。本当体を張ってというか、もうさらけ出しながら息の PR もしてくださってるということですね。見てみたいという方は YouTube でどういうふうに検索すればいいですか？あ、そしたら HILOTV で、ヒロ TV で出てくると思うので、それかまあ生き島と検索していただければ、はい、ハッシュタグはつけてるので、はい、上がってくるのかなと思うんですけど、どうなんですかね、はい、上がってくるんですかね。私はヒロ TV ですね。HILO ヒロ TV、 皆さんもチェックしてみてください、はい、そして今日の様子は NBC 長崎放送の YouTube チャンネルにもアップしますので、ダブルチェックしてくださいね。ヒロさん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。バイバイ。岸浦ラジチューブでした。